いや、結構入荷数少なかったですね。なんとか買えました。どうも皆さん、こんにちは。大江さんの模型チャンネルへようこそ。今日はね、8月の26日の土曜日ですね。バンダイさんの新作、30ミニシスターズイルシャナとね、スカートコスチューム発売日でしたね。買いに行ったんですけども、結構ね、入荷数が多いとは聞いていたんですが、実際僕のお店は少なくて、10個あったかなかったかぐらいなんですけども、なんとかね、手に入れることができました。ということでね、こちら、今回ね、作っていこうと思います。いや、パッケージイラストがね、めちゃめちゃね、魅力的ですね。褐色にね、小悪魔っていう感じで、好きな要素をね、詰め込んだね、子だったんで、本当に欲しかったんでね、買いでよかったです。今回は表情パーツ3つこんな感じですね。なんだこれ。微笑み?たくらみ顔かな?で、真面目な顔と、ちょっとね、可愛らしい表情のね、3つがついております。じゃあね、早速、開けて中身見ていきましょう。はい、じゃん。お、早速ね、フェイスパーツが飛び込んできますね。フェイスパーツのクオリティはこんな感じ。プリント精度は高いですね。おでこ広いですね。30mm、これチークとかは入ってないのかな?ちょっとね、チークとか入れてあげると、よりね、可愛くなるんじゃないかなと思います。口はね、別パーツになってますね。で、ちょっとランナー数をね、数えていきましょうか。ではね、ランナー数、大きいものが、1枚、2枚。ここから小さいですね。3枚で髪型4枚、5枚6枚、7枚8枚と。であとはね、こちらですね、フェイスパーツ、そういった構成になっております。定価がね、2750円ってことで、まあね、そう値段相応のね、ボリュームかと思います。髪型が魅力的なんですよね。こんな感じでふわっとした、ね、髪型、とても可愛らしいです。この構成だと合わせ目とかもね、目立たなそうですね。で、こちらがね、太もものランダーですね。こんな感じでスライド成形になってるんで、合わせ目が出ないですね。この進化はね、嬉しいですね。ただ、足とかはね、この辺は、合わせ目が出るかなという感じですが、この辺はね、実際作ってみていきましょう。あとは、これがね、ドクロの武器の部分ですね。これは思いっきり合わせ目が出そうですが、まあ、形状的にね、合わせ目消すのは簡単そうですね。で、羽はこんな感じ。ちょっとまがまがしい感じがね、たまんないですね。で、オレンジの成形色がね、とても綺麗なんですよね。かなり濃い、赤みの強いオレンジで、こうビビッとくるね、いい色ですね。で、今回もね、30mm なんで、こんな感じでランナーを分割して、作る工程別でね、ランナー分けておけるんで、組み立てがね、楽ですよね。そういった工夫もされております。ではね、早速、イルシャンちゃん作って、ご紹介していきたいと思います。さあ、一体ね、自分でもね、どこにそんなに苦戦する要素があったのかよく分かりませんが、イルシャナちゃん2時間半もね、かかりました。組み立てに2時間半です。めちゃめちゃ疲れました。そんな感じでね、無事なんとかね、イルシャナちゃんが完成しました。本体のバランス見てください。めちゃくちゃ良くないですか。かなりね、低身長なね、素材ではあるんですが、全身のバランスが本当にいいんですよね。見栄えがとても素晴らしい。とても気に入りました。以前作ったね、2月に発売された、ネバリアと比べるとですね、だいぶ、身長差が、ね、あるのがね、伝わるかと思います。ね、かなり、ちっちゃい素材なのがね、伝わるかなと思います。とても可愛らしいですね。で、ちょっとね、素材をね、見ていきましょう。まあ、可動範囲とかはね、いつも通り、まあ、30ミニなんでね、そこそこ広いと言いますか、まあ、必要十分ね、動くっていう感じです。さすがにね、女神デバイスとかと比べると可動範囲は落ちますが、まあ、この価格帯でね、こんだけ動けば十分かなって感じです。ちょっとスカートがね、干渉して、開脚は、まあ、こんな感じかな。干渉なくてもこんな感じですね。で、一応股関節は引き出し式で、引き出すとね、まあ、可動範囲が若干アップすると。ただ、真上まではね、上がらないですね。まあ、水平ぐらいまでは足が上げれます。で、二重関節で深く曲がって、足首周りも結構柔軟ですね。可動範囲はこんな感じ。全然ね、不満はない、十分可動範囲持ってると思います。で、本体の出来栄えなんですけども、まあ、全体のバランスはね、とても良くて、見栄えはいいんですが、合わせ目に関してはね、ちょっと出るかなって感じです。まずですね、胴体側面、ここですね、ここに合わせ目が出ることと、お腹もですね、側面合わせ目が出ます。で、内部に肌のパーツが仕込んであって、それを挟み込むようにグレーのパーツをね、はめ合わせるんですが、側面に合わせ目来ちゃうんで、ちょっとね、この肌色のパーツ、
この胴体の合わせ目消そうと思ったら肌色のパーツをね後はめ加工しないとちょっとね、合わせ目消すの難しいかなと思います。なんでねちょっと、真面目にねちゃんと作る際は、ちょっと一工夫必要かなっていうそんな感じかなと思いました。一方で腕周りはね進化した構造なんで合わせ目は一切ありませんし、足もですねランナー状態だと合わせ目出るかなと思ったんですけども、うまくね、モールド処理されていて合わせ目はね目立たないようになっております。うん、足回り優秀ですね。で1点気になるのが、手首ですね。手首の接続が結構緩いです。ここねスポッとね取れちゃうんですね。ちょっと触ってるとポロポロ落ちちゃうんですよね。ここの接続がかなり緩いです。個体差かなと思ったんですけども、これねライブ配信で作ったんですけども、まあ、一緒にね作っている視聴者さんもねここ緩いって言ってたんで、もしかしたらね全体的にここ緩めな仕様なのかもしれません。で気になる場合は、まあ、接着剤でね軸を太らせるか、まあ、こういったね、パーマネントバットバーニッシュよく使うんですけども、これをね、まあ、あの一塗りしてあげると、その部分ね関節太るんで、強度がねアップするんで、まあ、こういったものをね使用するのもねいいかなと思います。ただ本当にね、パーツ分割による色分けっていうのはね、かなり素晴らしいですね。胸なんかはね、4パーツ構成で色分け丁寧に再現されていたりとか、本当にね、見栄えはとてもいいんで、かなり満足度が高かったです。2750円でこれはすごいなと思いましたね。かなりね、人気の子なんで、まあ、次手に入る機会はね、再販分かなって、来月だったかな、再来月だったかな、再販されるんで、今回買えなかったって方は、ぜひね、その機会ね、狙ってみて、欲しいと思います。じゃあね、武装モードにね、切り替えていきましょう。使うのはね、ウィング。これが全部で8パーツ構成ですね。根元で、スイングしますし、関節がね、多数仕込まれておるんで、表情はね、柔軟につけることができます。ウィングが付属するのと、あとは足首のアーマーですね。こういった可愛らしいね、リボンがついたパーツが付属します。で、頭部のね、頭頂部につけるパーツと、あとはね、これですね。これは何なんだろうね。これ、マラカスなのかな、わかりませんが、まあ、こういったね、打撃武器みたいなのがね、付属します。もしかしたらね、このドクロの目の衣装の部分ですね。こっからビームが出るかもしれないですけども、特にね、語られてないんでよくわかりません。こういった武器が付属します。差し替えは簡単ですね。頭部のね、カバーパーツを外して、まずここにね、このパーツを取り付けると。ここがね、キットによってはね、結構収まりが悪くて、浮くことがあったと思うんですけども、今回はね、スポッとはまって、保持力もね、いい感じ、ストレスフリーでつけることができます。見栄えもね、とてもいいですね。で、足首は、このね、カバーパーツ。カバーパーツを取り外して、そこにね、リボンのパーツを取り付けます。なので、乾燥はサクサクいきますね。で、ウィングを、取り付けると。で、こんな感じですね。一気にね、ボリュームが増して、見栄えがね、良くなりますね。ウィング取り付けて、で、手首をね、武器持ち手に、マルカス装備させて、持たせると。簡単ですよね。簡単差し替えで、武装状態の完成です。で、使うか分かりませんが、このね、マラカス状のパーツですね。こっちは連携パーツを、使うことで、こんな感じで、なぎなたっぽい感じにね、することもできます。使いどころはちょっとよく分かんないです。あと、その他付属品ですね。手首はね、この、平手パーツのほか、握り拳と。で、あとはこんな感じの手刀、まあ、緩くね、こんな感じの、手を、まあ、軽くこう閉じたような。やつですね。これが付属するのと、あとはこんな感じで3ミリジョイントがね、ついたものも付属するんで、ここにね、まあなんだろうね、フィギュアライズスタンダードのね、スレッタのハロとか、そういうのをね、付けれますね。そういったものも付属します。あとは、なんか戦闘モードっぽいフェイスパーツですね。と、あとこれね、これね、微笑み顔というか、いたずら顔ですね。これね、歯がですね、今見えると思うんですけども、白い歯が。これね、選択式で、普通にね、ピンクのパーツも付属するんで、まあ、口を開けたバージョンか、こう歯をね、ニッてやったバージョン、どっちか好きな方をね、選ぶことができます。はい、そんな感じでね、2750円というね、美少女プラモの中ではかなりね、低価格なブランドですが、満足度がね、非常に高かったです。造形も素晴らしいですね。色分けもかなりね、優秀で、なかなかね、素晴らしいキットかなと改めて思いました。まあ、手首がね、緩いのはね、
パーマネントマットバニッシュとかね、この辺で解消できますし、まあ、合わせ目とかはね、ちょっと出るんですが、この辺はね、ちょっとまた、どんな風にやればいいかね、見つけたらね、ご紹介したいと思います。このね、胸側に関しては、昔ね、リシェッタの合わせ目消しの動画出してるんですけども、多分それと同じ方法で消せると思うんで、よければね、そちらもね、参考にしてもらえたら嬉しいです。ちょっとこっちのね、お腹側の合わせ目消しがちょっと難しそうなんで、ここまたね、なんか発見したらご紹介したいと思います。そんな感じで以上ね、30 Minute Sisters新作イルシャナのね、レビューでした。動画がね、良かった、参考になったと思っていただけましたら、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。地域によってはね、かなりたくさん入荷してるっぽいんで、もしね、動画見てね、あ、欲しいと思っていただけましたら、お店の方ね、チェックしてみてください。もしかしたらね、まだ買えるかもしれません。それではね、動画良かった、参考になったと思っていただけましたら、高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは、また別の動画でお会いしましょう。良い模型ライフを。じゃあね、バイバイ。